やられる方多いんですけど、本当はこのゴムをですね変えないと。ずれてしまうわけですか。はい。
今がワッシャーを追加した状態ですね、ここに。はい。この間にですね。はいはい。でも動かないですね。はい。これ窒素入れられてますか？ちょっとわからないですね。キャップだけ窒素かけるとちょっと少ないんで補充していいですか？あ、全然大丈夫です。規定値が240なんですけど、はい260なんです。あ、そうですか。